どうも、スターアイランドです。今回は、ボーナステージ、というゲームをやっていきます。一見よくあるアクションゲームですが、実は、私の実況にしては、珍しく、ホラー要素があります。そして意外にも日本製です。矢印キーで移動、X キーでジャンプ。コインを全部集めたらクリア、というルールですね。いい音。子供たちが応援してくれてる。かわいいっすね。時間制限があるので、それまでに全部取らないとアウトのようです。全部ボーナスステージだからぬるゲーかと思いきや、意外とそうでもない。でも爽快感はちゃんとあって楽しい。本当にホラーゲームなのか疑うくらい。やべ、今ちょっとミスった。これ意外と操作難しいんですよね。しかも時間制限も思ったよりシビア。これ、よく見たら毎回ステージの形がアルファベットになってるんですよね。何気に凝ってる。あと、足場につかなければクリア直後でも動けることに気づいた。絶対使い道ないけど。今あまりミスしてなかったけど結構ギリだったな。おや？急に不穏になったけど、それより下キーで芋虫みたいなポーズになるのが気になる。ここから雰囲気が変わり、コインから宝石に変化していますね。音もやや低めになってる気がしますが、まあ問題はないでしょう。あと、コインは100ポイントに対して宝石は500ポイントとなっていますが、スコアは記録されないので特に意味ありません。ひえ？あ、しまった、動き出すのが遅れてしまった。それでも間に合わせてやる。無理。骨になるの怖いしなんで。そして落ちるのはもっとなんでなのよ。混乱してるせいなのか、またしても致命的なミスをやらしてしまった。あ、違う、やらかしてしまった。あまりにも困惑しすぎて、滑舌繊細すぎこ、21歳。である私が噛んでしまうという前代未聞のミス発生。でもクリアできたからよし。また謎の場所に。また少し暗めになりましたね。しかもスコアが幸運の数字、666。おいこらそこの君、応援サボるな。おいこれ完全に欠陥住宅じゃねえか。だいぶ重傷。ミスったどうなるミスタードーナツ。はいセーフ、完全にセーフ、骸骨になってもパーフェクトって出たから問題なし。何事もなかったかのように急に上手くなる。ギエー、落ちるブロックにも当たり判定あるんかい。あと一瞬骸骨になるのに平然と生きてる謎現象が起きてるし。てか女子はともかく男子が誰も応援してなくて、まるで中学校の合唱コンクールの練習の状況みたいだ。知らん。主人公のマリオ風ハゲおじさんに聞いてくれ。このゲーム、ここから本格的にヤバくなりますね。子供たち明らかに死んでる。しかもここからは自由にゲットできるわけではなく、花が枯れないように取る順番を考えなくてはならないようです。急に怖くなるし急に難しくなるな。左上に女性のような幽霊がいる。
顔見えないけど多分美人。あとまだ生きてる子がいるのか。ここら辺は花たくさんあって複雑そうですね。いよいよ初見クリアは厳しい難易度になってきたか。スーパープレイを披露してあげよう。はい早い。世界ランキングなら1078位に入れるレベルだ。このステージは簡単そうですね。全然そんなことなかった。やり直し。しおれているのを優先、つぼみを後回し。これを意識すれば案外簡単にいける。はずなんだけど間に合う気がしねー。間に合った。トイレに間に合った時と同じくらい開放感ある。今ので絶対間に合わないと思った方、ご安心ください。ご覧の通り、一度も死なずにクリアできました。反省してまーす。ストップ細胞も、あります。赤い宝石のコースに戻ったみたいだけど、明らかに状況悪化してる。ああ、間に合わなかったー。あ？今立ちでバグったぞい。ホラーゲームで最も恐ろしい現象と言われてるバグが起きたぞ。まあ積まないようになっていたのが不幸中の幸い。ゲーム自体は1ミリも幸の字がないけど。ここは時間が長めで、花もないので明らかに簡単な方ですね。どんどん難しくなると思いきや、ここに来て難易度感は。お前どんだけくるくるするねん。この男、なんとコインや宝石を奪うだけでなく、子供たちの魂を奪うという強行に走る。やばい。魂も花と同様、取るタイミングを考えないといけないようですね。花ほど難しくはないものの、それでも普通のお宝よりは難しい。魂を奪った時の音、正直、かわいい、恐ろしい声かと思いきや、ファン、とか、ボン、とか、実際どこかのアニメでこういう声聞いたことある気がする。時間制限そんなにシビアじゃないですが、結構長めなので集中力はいりますね。この子供たちのシーン、首が切られたりしてるから他殺な気がするんですよね。そして、魂を奪う、という意味が共通してる場合を考えると、もしかして。いやさすがに考えすぎかもしれないけど、偶然とも思えないから怖い。突っ込むかどうか迷ったけどパーフェクトどころじゃねえよ。ここ一発でいけなかったらカットすることを宣言します。もちろん、心配無用ではありますけど。余裕でした。死ぬのが。は？そういうふざけたことやめてもらえませんか？もうだいぶ集めちゃったけどね。うちのマリオ風おじさんがすまない。うわ、とうとうここまで悪化してしまったか。いきなりシビアすぎるし、今まではまだ音に可愛さが残ってたけど、もう完全に面影消えた。怖え。ここら辺とか完全にもののけ姫の子玉だよね。それを赤く染めてもっとヤバい感じにした結果がこれである。
れ、なんか、主人公の移動速度が、だんだん遅くなってる？動画じゃ伝わりにくいと思うけど、明らかに操作が重くなってる。そろそろこのゲームも終盤ですね。移動速度が遅くなってるけど、やっぱりなんだかんだ花が一番難しかったな。あれ、よく見たら後ろ、顔っぽくない？このステージでついに英文が完成したようです。一体どんな英文ができたのかは後ほど。というかやっぱ後ろに顔映ってますよね。多分美人、もしくはイケメン。でもスキンヘッドだし目が真っ黒である。いよいよ最終ステージまで来ました。このステージは久しぶりにコインが登場しますが、今までとは大きく異なり、全部取る必要はないし時間制限もありません。その代わりに、なぜか肉体のパーツが投げ出されます。一体骸骨からどうやって出てるのかは突っ込まないでおくとして、その肉体を全部集めれば正式にゲームクリアとなるみたいです。ちなみに一つでも肉体を落としてしまったら負け確です。また、ここではコインを取りすぎるとジャンプできなくなります。今すでにジャンプできません。このすでに積んでいる状態でコインを取り続けるとどうなるか、見てみましょう。はい、まさかの芋虫ポーズになりました。これはれっきとしたバッドエンドであり、死ぬまで永遠に芋虫のように這いつくばりながら貪欲に生きる道を選んだことを表しています。まさかここに来て芋虫ポーズの意味を理解することになるとは、切ない。はい、すべて集めることに成功しました。美しい女性の体になりましたね。そして、その体は次第に消えていく。そしてこれはシリアスな空気を台無しにする芋虫ボークです。はい、こちらが待望のノーマルエンディングとなります。彼女の墓の隣に、あの男性と思われる骸骨の姿が、彼女の死を受け入れられない男は、すでに死んでいるはずの彼女の医療代を払うためにコインや宝石を奪い続けた結果、とうとう自らの命を絶つまでに悪化した、ということなんですかね。そりゃ彼女も成仏したくてもできない状況だわ。でも男にも同調しちゃう部分があるから、本当に切ないストーリーだ。はい、これでボーナスステージは終了。と思いきや、実はまだもう一つエンディングが存在するんです。その条件は難しそうに見えて、非常に簡単。なんと、この最初のチュートリアル画面のまま進まないことで見れます。今までの苦労返せ。でもよく見たらこの画面、十字架の形をしているんですよね。まさか最初の時点ですでにこんな伏線があったとは。本当に作り込まれてる。初見で放置して偶然行ってしまう可能性もありそうだけど。こちらは、彼女の死を受け入れた場合の結末となります。男が生きているという感動。この花、間違いなくステージ内に出てたあの花ですよね。アクションゲームでここまでゲーム性とストーリー性を両立させたことに脱帽。切ないけれど、ちゃんと救われるエンディングも存在したんですね。男は前を向いて歩けるようになったし、彼女もこれで安心して成仏できる。すべてのエンディングを見ることで物語が概ねわかるようになるのが好き。はい、これでボーナスステージ。
いや、ボーンステージは終了となります。ご視聴、ありがとうございました。